今日は2021年8月9日月曜日、祝日です。今日はこの後天気予報ですと8時、9時ぐらいから雨が降るという、予報になってますので、小1時間散歩程度に、ちょっと出かけてきます。そうですね、もう南の方が雲がすごいですね。これ本当に、9時ぐらいから降ってきそうですね。なんとか降り出す前に、帰ってこようと思ってます。はい、今、国道407号、今、354の下をくぐったところです。台風の影響ですね。台風の影響でこれからちょっと関東にも近づいてくるということで、西の方から、台風が関西の方からですね、こっち方面に、関東方面にもちょっと近づいてくるということで、ちょっと天気予報が、からすると、9時ぐらいから小雨が降ってくるんではないのかなという予報になってました。ただ朝6時ぐらい、5時半ぐらいに起きたんですけども、晴れてまして、全然、雲の気配も、見た感じなかったんですけど、やっぱり今の時間になるともう、ちょっと今、熊谷方面に向かってますけども、ちょっと西の方がちょっとやっぱり、雲がもう出てきちゃってますね。ということで、今日は1時間ぐらいで戻ってきちゃおうと思ってます。間に合うかな。なんかだいぶ雲が本当に近づいてきちゃいましたね。早い予報によって、天気予報によってね、ちょっと、違いがあるんですけど、早いところ、早い予報ですと、8時ぐらいからちょっと、降ってきそうな、予報であったんですけども、やっぱり、急に雲が本当に近づいてきましたね。今日はいつも後ろっていうか、前回ですね、後ろ向きにつけた、アクションカムですね、こちらの方はつけてません。その代わり、スクリーンの前に、新しく、入手した GoPro のヒーロー9の方、ちょっとつけてみました。理由はですね、ツアーツアーの、アクションカムだと水平維持ができないんですけども、こちらの GoPro Hero 9ですと、水平維持ができるので、インスタ360の、映像と、合わせても、両方とも水平維持ができるので、合体させても、違和感がなくなるかなと。バイクなので、バンクするので傾いた時に画像が傾くっていうのはそれはそれで本当は、結構リアルでいいんですけども、
インスタ360の方で、結構水平維持を使っているので、そちらに、一つの画面に合わせるとなると、やはり、傾きにない方が、スムーズかなということですね。まあ、本当は、後ろ向きにこの GoPro つけようとは思ってます。もう、今、東水橋ですけど、真上がもう雲だらけになっちゃいましたね。ちょっと今日は短めにした方がいいかもしれないですね。一応、インスタ360 1X2 の方の360度カメラと、今回の GoPro Hero 9、両方とも、防水ではあるんですけども、今、インスタ360の方は、オートバイのバッテリーから、給電してますので、どうしても、そのオプションつけてる関係でちょっと防水機能はないので、ちょっと雨が降られちゃうと、ちょっと外さなくちゃならないところになるので、ちょっと来る前に帰りたいなと思うんだけど、なんか一気に本当にあっという間に暗くなってきましたね。なんか降ってきそうな嫌な雰囲気ですね。今、東水橋を渡りまして、左に、左折したところです。ではこれから、一応予定としては、この先ですね、左折して、あそこはなんだ、メルマの、葛和田です。そちらの方面に向かって、千代田の方に向かいたいと思います。本当にちょっと雨が、降りそうだなと思ったら、千代田からもう直接、今日は、GoPro Hero 9の、ちょっとしたテストの本当の散歩なので、帰ってきちゃおうかなと思ってます。もうちょっと天気が、持ちそうだったら、そのままワンツーツーまで行って、明和町から、千代田を抜けて大泉で、帰宅しようと思ってたんですけど、なんか一気に本当に暗くなっていつ降ってくるか分かんない状況になってきちゃったので、このまんま、葛和田から千代田に抜けちゃってそのまま帰っちゃうかなというふうにも今、空模様と、相談して、考えようかなという状態です。気温は28度、もう完璧に曇っちゃって日が完璧に隠れちゃったんですけども、すごい蒸し暑いですね。走ってても背中の方がじんわりちょっと汗をかいてるような状態ですね。本当に、あと6時ちょっと過ぎるぐらいまではもう、完璧に青空の方が多くて雲の方が少ない状態だったんですけども、今はもう本当に青空いきなりなくなっちゃいましたね。
は真冬ですね。もう気温が本当に、朝マイナスぐらいになってる時期ですね。ちょうど、マイナスから0度もしくはプラスになったぐらいになった時に、冬の期間は出かけて1時間ぐらいのコースですかね。そこで私がいつも利用するコースですね。信号が少なめで、交通量もあんまりないということで、冬場のに、散歩として使うコースですね。本当に真冬の寒い時、体が冷え切っちゃうんで、1時間ぐらいで回るっていうコースで使うところです。一応埼玉県ですので、埼玉の県道29号ですね。29号線ということですね。今日は祭日ですので、交通量もそんなにないかなと思います。前に1台軽が走ってますけど、後ろもいないし、前の車の軽のその前も全然もう、いないので、快適に走れてます。前の車の軽もそんなに遅くないので、あまり遅いとあれですけども、そこそこのスピードで走ってくれてるので、ちょうどいいかなという感じです。今、雲の合間からちょっと今、太陽が日が差して明るくなりましたけども、まだすぐ降ってきそうな、濃い雲ではない感じですね。ただ台風の影響なんでね、いつどうなるかわかんないっていうのは、状況でしょうかね。IT の交差点を右折します。前の車が、ローソンに入りましたので、前がいなくなりました。ここのほとんど T の交差点を左折します。車走ってましたけど、ちょっと離れてるので、あんまりスピードを出さないでつかないように走りたいと思います。はい、ここから行田市に入りました。信号赤です。ここもほとんど、一応十字路ではありますけども、ほとんど T 字路という形の、交差点北川原、ここを左折をします。ここにもローソンがあります。
はい、出発。GoPro の方、今日初めての撮影なんで、まだ入手して初期設定っていうのを、やったばっかりで、設定もとりあえず、ネットの情報を見ながら、とりあえず設定してみたんですけども、まだ一度も動画撮ったのを見てないので、どんな感じなのかなということですね。あと、今日も失敗したな、プラスのドライバーで、角度の方を締め付けてこなかったので、ちょっとお辞儀気味ですね。ちょっと今手直ししました。ちょっとお辞儀気味で、ちょっと下に向きかけてたので、ちょっと上に、戻しました。次にワンダーリッチ製の GoPro 用の、ステをつけてるので、直接つくんですけども、前の、アクションカム、の方が、直接つける形状ではなかったので、ちょっと間にスペーサーというかね、ジョイントをかましているので、その分、固定するジョイントが2個になっているので、どうしても、プラスチックの方が弱いのかな。ワンダーリッチ製の方はね、金属なので、かっちりしてるんですけども、間に入れている、樹脂のプラスチックのね、こちらのジョイントのところの締めがやっぱり、手で、締めたんだとちょっと弱いって感じですね。本当は、プラスのドライバーできっちり、締めてくればよかったんですけど、ちょっと締めてこなかったので、ちょっと緩んでしまうかもしれないので、その時はちょっと修正してみます。はい、青です。雲もちょっと薄いですね。これでしたら、一応このまんま、ワンツーツーまで、羽生ですかね。今行田なんですけども、行田から、羽生に入ってすぐ、国道ワンツーツーに、当たりますので、そこまで、行っちゃおうと思います。こちらのコースだとだいたい1時間ぐらいの、散歩コースです。GoPro の方ですね、バッテリーでも内蔵バッテリーの給電なので、一応フル充電はしてきましたけども、おそらく、1時間ぐらい、1時間以上は持つとは思うんですけどね、ちょうどバッテリーでの、撮影なので、バッテリーがどのくらいは持つのかっていうのを、テストにもなるので、あえて今日は、内蔵バッテリーのみの、撮影としています。インスタ360の方は、オートバイからの、バッテリーからの USB での給電をしてますので、全然心配ないです。はい、
はい、この先が千代田のジョイブル本田から、左側から、来るとジョイブル本田から来る道になりますね。本当に雲で雨がいつ降るか分かんないっていう状態だったらここを左折して、千代田から、大泉に向けて、帰ろうと思ったんですけども、またなんかちょっと明るく薄日も差してきて雲も薄いので、とりあえずこのまんま、はい、一応羽生方面に向かいたいと思います。それから GoPro の方なんですけども、やはり、連続で撮影してても、ファイル形式の関係で、おそらく 4GB で、ファイルが、細かく分かれるというふうに、事前情報でなってますので、前使ってた、スラファー分のかな、アクションカム、中華製のアクションカムの方も同じく、4GB で、ファイルが1個できるんですけど、その代わり間が開かないんですね。連続で撮ってればファイルは分かりますけど、動画としては、途切れないっていう、ことですね。で GoPro も、そういうことらしいんですけども、こちらの検証も、兼ねています。一方、私がメインで今使っているインスタ360、1X2 の方ですけども、こちらは一応4ギガという、制限はないんですね。ちょっとファイル形式が違うんでしょう。ただ、その代わり、インスタの方は、30分ですね、時間で30分でファイルが、切れて、また、そのまま新しいファイルができるという形にはなるんですけども、その間ですね、30分で次の、ファイルができるっていうかな、ファイルとファイルの間ですね、30分のファイルの間で、一応しようとして、10秒、20秒ぐらいですかね、画像がそこ切れるんですね。それなのでどうしても、私音声の方を、Zoom で撮ってますんで、Zoom の方も、連続で、撮れるので、音声ファイルと、合成するときですね、同期させるのにどうしてもその画像のが20秒ぐらい切れるっていうところを、音声の方そこを合わせ込まなきゃいけないのでちょっと大変なんですね。ちょっと手間がかかるんですね。で、アクションカム、前使った、クロスツアーですかね、こちらの、アクションカムも、同じような感じなんですけども、こちらはだいたい15分ですけども、こちらは画像が途切れないので、ただ単に画像を接続、くっつけて一つのファイルに、つけちゃって、音声を、頭一回音声合わせちゃえばそのまま後ろも合っちゃう、ほとんど合っちゃう、ずれることまずはほとんどないので、良かったんですけども、インスタ360は、どうしても間ですね、30分に1回間が10秒、20秒画像が途切れるので、その部分の、Zoom の音声ファイルですね、こちらをちょっと、同期するのにちょっと手間がかかるということですね。GoPro にも360度カメラというのがありまして GoPro Max というのがあるんですけども、そちらの方も多分、GoPro シリーズなので、多分、ファイル細切れにはなると思うんですけども、その代わり間が開かないので、本当は音声ファイルとの、同期は楽なんかなというふうには思ってるんですけども、ちょっと GoPro の方のその360度カメラの、編集ソフトっていうのは、当然、見たことない。したりとかするのが、かなり簡単ですので、もう使
ぱいになっちゃってるので、メインはもう、インスタ360、1X の方を使おうとは思ってるんですけども、もしこっちの GoPro Hero 9の方が、その辺がね、楽だとすると、360度、GoPro Max っていうのも、選択肢としては良かったかなと思います。今、橋をワンツーツーですね、橋を渡りまして明和町に来たので、ここを左折します。小学校の前ですね。あのままワンツーツーを行ってしまいますと、帰りが、国道354で、流れはいいと思うんですけども、交通量も多いと思うので、こちら群馬県の県道36号ですね、こちらで、明和町から、千代田、大泉町を抜けて、今日は帰宅します。355まで行っちゃうとね、もう直線ばっかりになっちゃって、それなりにスピードは出ますけど、信号機も多いので、片側2車線でスピードは出るけども、信号も多くて、止まったりもしちゃうので、逆にこっちの方が、信号少なめで、多少道も、多少はくねるので、いつもこちらを走るようにしてます。今インスタ360の方の、ファインダーですかね、こちらの方画像が映ってますね。確か普通省エネで、画面がスクリーンセーバーじゃないけど画面が暗くなっちゃう省エネモードでなっちゃう設定にしてるはずなんですけどね、なぜか、今映ってますね。GoPro の方は完璧に、消しちゃってるので、真っ暗なままです。ただ、GoPro の赤い LED が点滅しているので、一応動画撮影はしていると思います。初めての撮影なので、その辺ちょっとわかんないんですけど、一応撮れてるはずだと。インスタ360の方も、ファインダーの方の、画像消えましたね。なんかのタイミングでたまにつくんですよね。もしかしたら、撮影開始からちょうど30分が、経ちまして、ファイルのファイナライズ処理をして新しいファイルが、作ってる関係でたまたまそのタイミングで、ファインダーに、画像が映ったのではないのかなと、多分おそらくそう思います。今消えてるんで、もう30分後、2本目の30分のファイルに入ったというところだと思います。そういえば昨日 LINE で、いつも、一緒に、ツーリングしています GTL さんの方から、初孫が生まれましたという、連絡が入りました。おめでとうございます。男の子ということでしたけども、自分はもう孫も3人いまして、もう上は高1なんで、もう大きくなっちゃったんですけども、生まれたばっかりで、幼稚園ぐらいまでは、可愛くて仕方ないと思います。長女のお子さんということで、ちょっとどこに住んでるかまでは、知らないんですけども、千代田町ですね。
次の信号を右折しますと、ジョイフルホンダ千代田店ですねの方に行きます。私はこのまま直進で、このまま大泉に向かっちゃいます。果たして GoPro の方がどういう画像が撮れてるのかなっていうのが楽しみです。電動ファンが回りました。気温の方は28度、変わらずですね。これで日が差しちゃったらもうちょっとね、もう30度とかいっちゃうかもしれないんですけど、ちょっと薄曇りなので、出かけた時から同じくずっと28度のまんまですね。今29度にはなりましたね。ファンから、出てくる、風が温風ですね。さすがに。ちょっと後ろの方から薄日が差してきました。でも空はほぼ一面雲ですね。薄曇りですね。ちょっとムラがあるので、雲が薄いところがちょうど太陽が、来たのでちょっと薄日が差してるっていう感じですね。はい、トラックが左折します。その前に軽がいたんだ。はい、前方を車ます。新しいメッシュパンツなんで、膝から下が本当にフルメッシュなんで、風は当たるんですけど、やはり、エンジンからの、温風が当たる感じで、暖かい風が当たってる気がします。右足側は、外からの風が当たってるので、右足は涼しいです。左足は、風向きにもよるんでしょうけども、どうもエンジンの、温風が、左足の方には来てるので、
なんかちょっと生ぬるいっていうか、ちょっとあったかい風が当たって、右足はすごい涼しくて気持ちいいです。レーシングアパです。私の方、大体オートバイ、乗られてる方、今はスマホをね、ハンドルバーにつけたりとかして、使ってる方が多いと思うんですね。特にこういうアクションカメラ、使ってる方は当然、スマホのアプリとも、連携させていることが多いので、今ちゃんと画像が撮れてるとかってスマホのアプリで見れば、わかるんですけども、私スマホはですね、いつもジャケットのポケットにしまいっぱいなので、電話とかはね、B コムの方に、入ってくるので、特に問題ないかなと思ってますね。ナビは純正のね、ナビがついてるので、そちらを見ますので、スマホを使うことはまず、あんまり、ないかなということでね、あったらあったで便利なんでしょうけども、私の方スマホは、バイク運転中はですね、ジャケットにしまいっぱですね。ただ、アクションカメラの方の操作とかね、そちらに、アプリ連携させれば、そちらでリモート操作っていうのかな、できるので本当はいいんでしょうけども、とりあえず今のところ私は、このパターンで使っていこうと思っています。なぜかというとやっぱり、バイクってどうしても振動があるので、私スマホ iPhone ですけども、スマホのね、カメラ、やっぱり今カメラすごい精密でいいやつがついてる関係で、どうしても振動で壊れちゃうことがあるらしいんですね。ピントが合わなくなってね、もしそうなると数字がすごい、かかるということで、正直私はあまりスマホでそんなに写真とか撮る方ではないんで、あんまり、必要性はそんなにないんですけども、ただやっぱり、万が一そういうトラブルでね、壊れちゃったら大変かなということで、ハンドルにマウントするのはためらっている状態ですね。逆に言えば、本当に、電話とか使わないで、本当に、スマホの古いやつで、本当に特化して、それだけに使うためだったらいいのかなと思うんですけどね、電話機能としては使わなくていいかなっていうこともあるんですけども、それはまたゆくゆく機会があれば考えたいかなと思います。はい、祭日の、この時間帯、今、7時10分ですかね。ということで、あんまり、交通量もないような、細い道を走ってるんで、逆に、先ほどみたいにバスから出てきた車が、ほとんど来ないだろうっていう感じで、止まらずにちょっと、出かかっちゃうなんてことがあるんでです
その辺だけは気をつけて、前を、ここはね、よく前方は、注意してないとね、もらい事故も嫌なので、気をつけたいと思います。はい、大泉に入ってます。オーバーベンダーについてた、スバルのインプレッサですかね。かなり太いタイヤ入ってますね。はい、急カーブです。ちゃんとホーンが鳴ったな。ホーン鳴らす機会もないんで、追いついてるところで一回たまにね、一回ぐらいは鳴らしておかないとね。前乗ってた車ですね、BMW の、130i ですけども、車検受けた時にホーンが鳴りませんよ言われまして、なんかホーンが、高音と低音だか2系統あるらしいんですけども、両方ともなりませんよ、本交換しないと車検通りませんよっていうんで、交換させられた覚えあるんですけども、確かに、本なんて1年2年鳴らしたことないな、車でと思って、鳴らないと言われて、こんなこともあるかもしれないなということで、たまにですけども、バイクも、誰もいないようなところで1回、1日1回、テストとして、鳴らすようにしてます。でね、バイクのホーン、音が小さくてね、これじゃあね、ちょっと弱いかなと思いますよね。また GoPro の方がちょっとお辞儀気味かな。直しました。泉競技場ですね、野球場、サッカー場、公園とかあるところで、ここも、回り込んだ公園になります。競技
ロナ禍なのでね、昨日まで、東京オリンピックの方も、やってましたけども、東京を含めて、関東圏みんな緊急事態宣言やら、マンボウやら、出てますので、なかなか、他府県には、出ないようにという、ことですけども、私、群馬県、栃木県、埼玉県の県境なのに住んでますので、もう5分で埼玉、10分で栃木県、足利ですね、そちらの方にも本当に生活圏として、やってますので、もうこれちょっと県外行くなと言われてもちょっと困っちゃいますね。仕事ももう平日はもう毎日のように、熊谷、足利方面はしょっちゅう行ってますので、こればっかりは気をつけるしかないんですけども、そんな感じですね。電車がいますので、はい、気をつけます。ガソリンを入れようと思いましたけど、まだ203キロ走れるって、残量で走行距離が走れるということなので、今日はいいかな。また、ちょっと遠くに出かけるときに入れればいいかな。今週もね、なんか天気あんまりお盆休みですね。木曜日から、私の方も4連休なんですけども、なんか、すっきりしない天気、雲や雨マークがあるので、ちょっと遠乗りができるか、ちょっとわからないんです。天気が良くなって出かけるようだったら、その時に、ガソリンの方を補給したいと思います。今日はこのまま、ガソリン補給なしで、帰宅します。はい、大泉の9354ですね。交差点で止まります。これだ。ですね、自宅出たのが何分だったの ?6 時何十分。ちょうど1時間くらいかなと思うんですけどね。1時間だったらバッテリーの方は、GoPro のバッテリーも持つと思うので、はい、9354左折しまして、はい、元パークの前を通ります。今日はまだお盆休みには早いから、営業はすると思うんですけどね。
まあ、結構、お盆休みとか正月休み結構連休は取る方なんですけども、どうなんだろうな。月曜日だけど祝日なので、今日はやるのかな、それとも連休入っちゃってるのかな。ちょっと事前にディーラーの、サイト覗かなかったので、わかんないですけどね。でも車1台止まってたから、休みだったらもう全部、跡形もなくなってると思うんです。車1台止まってたんで、休みではないんでしょうね、多分。営業今日まで再開するんでしょう。まあ明日以降わかんないですね。もしかしたらもう1週間ぐらい連休になっちゃうかもしれないですね。はい、高林の交差点です。ここ、407、国道407を右折します。はい、対向車が切れました。はい、国道407です。
今日のお散歩はここまでです。GoPro の、テスト撮影、どうなってるのか、編集で、帰宅後編集して、見てみます。はい、今日はこれで終わりです。